すいません、お願いします。あの何人かの方に三等賞もいただいたんで日本に行くんです、戻るんですよみたいな話をしたら、あ、ラーメン屋のっていうふうに皆さんおっしゃって、私ですらもう知っているあの三等家豊斎を知らないのかっていうことにそこそこショックを受けたので、まあこれを機会に何か知っていただければ。